こんにちは、アンナスです。今日は、初心者の方がどんな図案を選べばいいのかなっていう話をしたいと思います。それでは手元の方にどうぞ。はい、よく聞かれるんです。最近じゃなくてもずっと聞かれるんですけど、初心者の人は何を刺繍すればいいですか、何から始めればいいですかってすごいお店とかだとよく聞かれるんですけど、そうですね、もうとりあえず分かんない、なんか刺繍したいけど何が刺繍したいのかも分かんない、とりあえず針と糸を持って何かを作ってみたいっていう方は小さいものを刺繍するのがおすすめです。例えばこれ1個だけとかね、あんまりいきなり対策を作らないで、それはなんとなくわかるかなと思うんですけど、なんで対策をしないかっていうと、対策をすると結構時間がかかるんですね。で、時間がかかると達成感、終わった、できた、嬉しい、かわいいとかっていう気持ちになるのが結構先になるんですよ。例えばこれだとなんかね、日常生活を送りながら夜だけにちまちま進めてたりすると、下手すると1ヶ月とかかかってしまうかもしれないんですけど、1ヶ月先にやったみたいな気持ちになるよりかは、はい始めました、2時間ぐらいで1個できた、嬉しい、かわいい、楽しいみたいにすぐにそういう気持ちになってもらいたいので、なのでとりあえず分かんないみたいな人はワンポイントの500円玉ぐらい昔よく500円玉ぐらいとかって言ってましたけど、それぐらいのサイズのものを探して、だから例えば大きい図案とかでも一つだけ取り出して、なんか好きなもの、なんかフルーツサンドが好きだなって思ったフルーツサンドの図案だけ写して、これだけ刺繍するみたいにすると結構早くにこんな感じかみたいな、刺繍ってなんかそんな大変じゃないなみたいな感じでどんどん次に行けるので、そしたらちょっとずつ大きな図案にも挑戦してもらえるかなと思うんですけど、今ここに置いてるのは、私の本で今手に入る本ですね。もっと前にもいっぱい本出してたんですけど、もうちょっと廃盤になったりとかして手に入らないので、なんか一番古くて手に入る本はこのプチ刺繍。これはね、結構初心者の人に選んでもらいやすいんですけど、こうやって刺し方とかが書いてあったりとか、これは丸の練習ですね。で、サテンステッチのこの長方形の練習だったりとか、ちょっとずつ尻尾が細くなっていきますよみたいな練習とか、あと葉っぱの刺し方とかっていう感じで、最初なんか一つずつ練習してみましょうみたいなところから始まって、で図案もね、そんな大きい図案がなくて、全部題名の通りプチなんですよ。ちっちゃい図案ばっかり。これちょっと大きいかななんですけど、そんなに大きい図案もなく、割と無難に、で男の子っぽいものもあったりするので、そのあたりで選んでもらいやすいかなっていう本です。で図案もそんなにサイズもちっちゃいので、こっちが一番最新の本なんですけど、やっぱりね、私も本をたくさん出しているうちに刺繍がちょっとずつ上手になってきて大きな図案とかでも結構へっちゃらになってしまったので、そうですね、一つのページにもうしっかり刺繍入れられるようになってきてます。だから見た時になんか難しそうだなって思われるかもしれないですけど、よくよく見てみると私の図案って全部ワンポイントから成り立ってるんですね。だからこの女の子だけ取り出して女の子だけやるとか、全部やらなくていいです。最初の表紙でもそうなんですけど、もうすべて大きい図案じゃなくてワンポイントので成り立ってる図案っていうことなので、なんかあとは好みですね。なんか私は食べ物の刺繍がしたいとか、なんかとりあえずなんか可愛いものがいいとか、私いろいろ出してるので、和の刺繍とか文字の刺繍はこのひらがなのページがね、結構使われてます。お子さんのお名前とかこれで
つけてくださっている方すごく多いんですけど、動画が入ってたりとか、割とちょっと子供向けな感じもしますけど、でもこのアルファベットもいくつか載せていたりするので、アルファベット刺繍したい方結構ねたくさんいらっしゃるので、こういうのとか、完全に童話だけに振り切った本とか12個のお話が載ってますね。あとワードローブ、服に刺繍する、これはちょっとね図案集っていうよりかは、シャツの刺繍するときこんな風に刺繍したらいいですよとか、なんか接着芯ってこうやって使えますよとか、そういう、YouTube で普段よく喋ってる話がちょっと本に載ってるんですけど、そういう感じの本です。でバックステッチとかチェーンステッチとか、チェーンステッチだけでできる図案みたいな感じで、これも割と初心者向けではありますけど、なんか2冊目って感じはしますね。なんか図案集買ってその次に買ってもいいかなみたいな感じ。あと動物好きな方は動物の犬猫鳥小動物がメインで載ってますっていう感じで、皆さんいろいろ好みがあると思うんで、こうやってこう並べてみると、じゃあ私は動物がいいなとか食べ物がいいなとかいろいろ多分あると思うので、それで今ね本屋さんとかだともう古い本だと並んでないので、私のネットショップの私のお店で本を売ってるんですけど、そこだと中身全部見られるようになってるんで、そこでどの図案がいいかなって探してもらって、それで一生懸命好きなの探して本買っていただくといいかなと思います。なのでもう初心者の方はワンポイント。ただ初心者だからって言ってもう一つあるんですけど、どうしても私は結構いるんですよね。この刺繍がやりたいんですみたいな人がいらっしゃって、なんか人気なのはあれですね。ちょっと今すぐ出てこない例えばアリス、このアリスをどうしても刺繍したかったんですみたいな人とかもいらっしゃるので、そういう方はもう遠慮なくこれをやってください。なんでかっていうと、今すごいやりたいっていう図案を刺繍する方が楽しいんですよね。楽しいし、なんかやらされてる感がないし、早くできるし、でなんか例えば普通のね初めての人がこの図案をやろうと思うと、なんか例えば3週間ぐらいかかったりするかもしれないんですけど、楽しいからもうやりたくてしょうがない、もう空き時間にずっとやっちゃうみたいな感じ。1週間ぐらいでできましたみたいなね、下手したら1日で作っちゃいましたみたいな、初心者だけどみたいな感じで、割とすぐ仕上がっちゃう、達成感が味わえるっていうので、なんか無理してこれ置いといて違うのやるっていうよりかは、もうやりたい熱の時にやっておかないと、刺繍ってもうどんどんね、図案ってもう私以外にもいろんな、もう太古の昔から刺繍ってあるんで、いろんな図案がたくさんありますので、なのでその時のマイブームっていうのがやってくるんですよでだんだんこれもいいかなみたいになってくるんで、やりたい時にエネルギーある時にやっておいた方がいいっていうのはあります。なので何がいいかよく分かんないっていう人はワンポイント、とりあえずなんか好きそうなのを探してもらって、もうどうしてもこれ見た時に一目惚れしたんですみたいな方も結構いらっしゃって、本当嬉しくてありがたいんですけど、もうそういう方はなんかわざわざワンポイントに最初ちょっと大変だからってやらないで、ワンポイントとかされたりするんですけども、いきなりやっていいです。ちょっとぐらいね、なんか雑になったとしても、それは味だし、なんか愛おしくなります。あの時すごい熱かったなみたいな、もうすごい刺繍やりたかった、なんかこの辺のね粗いところが、でもなんか楽しさがここ刺してた時楽しかったなみたいなのとか、なんかそういう思い出もプラスされるので、やりたいものがある方はどんどん対策をやっていかれてもいいと思います。ということで参考になりましたでしょうか。初心者の方でなくてもそういう感じで図案選んでもらうといいかなと思います。以上です。いかがでしたか？チャンネル登録といいねボタンをよろしくお願いします。それではさようなら。